はい、始まりました。ゆうご .tv でございます。早速本日も人生に役立つ情報を共に学んでいきましょうということで、ちょっと待ってね、いたずらバージョンで何にしよっかな。じゃあ今日ヒゲバージョンでお届けします。早速じゃあ本日のお題を読んでいきましょう。本日のお題は、暗い場所から抜け出すことが希望を見つける第一歩。こちらのお題を今から一発読み、一発録画で録画していきます。はい。ネズミは暗い場所にいます。シロアリも暗い場所にいます。ゴキブリも暗い場所にいます。気持ち悪い生き物ほど暗い場所にいるのが特徴です。光の当たらない場所にいるためふさわしい姿になります。このことは人にも言える話です。暗い場所ばかりにいると人も気持ち悪い生き物になってしまいます。自分ではそんなつもりはなくても周りからそう見えてしまう現実があります。暗い場所にいると暗い人かと思われます。暗い環境では明るいことを考えにくいです。暗い気持ちになり、暗いことしか考えなくなり、暗い未来しか見えてきません。悪循環です。希望は持つものではありません。見つけにくいものです。自分から希望を見つけにくい努力をすることです。自分から希望を見つけに行く努力をすることです。さあ、暗い場所から抜け出しましょう。行動するなら夜中より昼間です。遊ぶなら部屋の中より外です。カーテンは閉め切ったままにするより開けます。身につける服は暗いものより明るいものです。じっとしているよりよく歩きます。暗い場所から抜け出すことが希望を見つける第一歩なのです。今日の格言、暗い場所から抜け出す。なるほどね。なるほど。ネズミもシロアリもゴキブリも人から嫌われるような気持ち悪い生き物は暗い場所にいる。なるほどね。人間も暗い場所ばっかりいるとそうなってしまうのか。それは知りませんでした。でも確かに言われてみるとそうかもしれません。はい、ということで本日も勉強になりました。一緒にご覧いただいた方もありがとうございます。共に学べました。ということで本日も勉強になりました。ありがとうございます。また明日、ドロン。